こんにちは、さっさんです。久々のアフレコにちょっと緊張気味ですが、よろしくお願いします。この日はね、まず午後のシャンパンからいただいておるんですけれども、アフタヌーンティーを楽しむってことで、まずこの3種類の茶葉から1種類選ぶことができます。茶葉はもちろんシーズンで厳選されてます。ビュッフェ台の方を移していきますが、今回はオータムアフタヌーンティービュッフェということで、秋の食材が彩り緑というか、よりどり緑というか、マロンとかかぼちゃとかさつまいも、あと洋梨りんごとか、本当に秋の食材をふんだんに使ったアフタヌーンティーの、本来セットになりそうなやつとかがビュッフェ形式で好きなものを好きなだけ食べれるみたいな感じです。でホテルのアフタヌーンティーってことで、私の大好きなねスコーンがあって、それもテンションが上がりますね。それではいただきます。はい、スコーンはね2種類ありました。プレーンのものと、あと抹茶のものがありました。カゴに入ってるんですけど、あったかいのよ。ちょっとホカホカサクサクしてて、でたっぷりクロテッドクリームを塗っていただきます。もうめっちゃ美味しいサクホロですよ。サクホロ、ちょっとマナーがというか、食べ方がちょっと男らしい感じがしちゃうかもしれないんですけど、そこはご容赦いただいて、いつもの感じで食べてます。はい、このクリームの横に置いてあるのはリンゴのジャムでした。リンゴも季節ものですよね。このジャムがねまたとんでもなく美味しくて感動しました。で次はジャムだけ塗って食べてます。はい、でもはやねスコーン自体も好きなんですけど、私の場合はもうクロテッドクリームを食べるために取ってると言っても過言ではないんだけど、今回はジャムとクロテッドクリーム両方あまりにも美味しくてずっと食べてました。リンゴジャムはね果肉感はそこまでなんですけど、すごくフルーティーで果汁の味がしたんですよね。であとリンゴの香りもとっても強くて、なんか感動級に美味しかったんです。はい、でここからクレームダンジュに行きます。これは優しいチーズケーキでした。上に乗ってる洋梨も似てあるんだと思うんですけど、食感もねシャクシャク、ちょっとシャクシャクする感じで、口当たりがほんと全体的に優しくって、安心して食べれるケーキでした。はい、で続きまして2種類目のスコーンに行きます。抹茶とレーズンということで、でもね食べてみたけどそんなに口に残るような感じのレーズンじゃなかったんですよね。だからあんまりレーズン苦手な人とかも食べれるんじゃないか。いやでもちょっとでも感じたら無理って人は無理かもしれないんですけど、はい、でもそんな皮とか気にならなかったな。でスコーン自体は抹茶の香りもしっかりついていて、苦味はそんなになかったです。はい、程よく香るっていう感じでした。ただ私今までに抹茶とレーズンの組み合わせって食べたことなくて、意外と合うなっていう発見はありました。でこれもねさっきの大好きなリンゴジャムとクロテッドクリーム両方つけてみたんですけど、これはジャムよりクリームの方が合いますね。クリームは生クリームとバターの中間みたいな感じで、すごく口どけが滑らかで、甘さと塩味は控えめっていう感じです。はい、ではケーキのお皿に行きましょう。最初にマロンパリブレストです。潰れかけたのでなんか下の方からカットしてみてるんですけども、これはねすっごくミルキーな生クリームの下に、栗とマロンペーストが仕込まれていました。はい、とっても美味しいです。多分見た目からめっちゃ美味しいマロンシュークリームを想像してもらうとその味になると思います。結局2口目は我慢できなくてね、大口開けて食べてますけど、はい、これはもう大満足のパリブレストでした。パンプキンロールです。やっぱりね秋といえばかぼちゃですね。最近さつまいもの方が焼き芋、みつ芋みたいな感じでブーム来てると思うんですけど、かぼちゃも同じぐらい、負けてないぐらい私大好きです。ロールケーキにはカットされたかぼちゃとかぼちゃのクリームが巻き込まれていて、とっても、優しい甘さのケーキでした。マロンタルトは上がメレンゲですね。焼き目がついてて、なんかもう見た目がゴージャスですよね。で下のタルトの部分はすごく密度が濃いタルトになってます。で、クリームをしっかりグラッセされていると思います。で皮
香り、アルコールの香りもすごくするし、甘さもガツッとくるので非常にねパンチの効いたタルトでした。大人のタルトって感じでした。はい。で、洋梨とカスタードのムースケーキ、これでねスイーツは一旦全種類かなになるんですけど、これはね口当たり柔らかくてさすがムースケーキで、洋梨とカスタードなんですけど、上のカラメリゼされてるところの味がすごく強くって、あんまりなんかその他の繊細な味わいがね、ごめんなさい、正直わからなかったです。だけど、苦味系のやつが好きな人はいいかもしれない。でまた適当なこと言っちゃったね。このアップルティーのベリーヌが最後だった。はい、これはアップルティーのゼリーみたいな感じです。すごくねさっぱりしてこの直前に食べたムースケーキがかなり甘ほろ苦かった、味が強かったので、これでかなり回復というか口の中がさっぱりしました。はい、とっても美味しかったです。それではセイボリーの方に行きましょう。これはねあったかいお料理とか、あとサンドイッチとかお食事っぽいお料理になります。でタラのクロケットっていわゆるコロッケのことなんだと思うんですけど、タラとポテトなのかな、これはすごく美味しかったです。タルタルも酸っぱくなくてね美味しかったです。これはねサンドイッチのパンもライ麦なの、なんか雑穀パンみたいな感じで、結構そのお豆っていうか種かな、なんかの種のザクザク感もあって、意外と大きさの割に食べ応えがあるんですよ。それが美味しかったな。かぼちゃのペーストが中に入っていて、かぼちゃとポークリエットって合うんだみたいな。で最初についでいただいたお酒が進んでいきます。はい。できのことハーブソーセージのホットドッグ、これはねもうとにかくハーブソーセージがめちゃくちゃ美味しかったです。はい、さすがホテルだと思って感動しちゃいました。この日は母と来てまして、お席もねなんかカップルシートみたいなところで横並びに座っているので、横向きながらおしゃべりしてるんですけど、このお食事のね種類とかスイーツの種類とかそんなに多すぎないので、母も全種類食べれたって言ってすごく喜んでました。特にクレームダンジュがお気に召した模様です。紫芋ピューレ、赤ワインゼリーとビーツのベリーヌイクラです。このイクラなんか最後に付け足しみたいに名前ついてるんですけど、フレンチ特有の名前の付け方なんですかね。スイーツももちろん美味しいんですけど、お食事系がとにかく美味しくって、ランチビュッフェもやってらっしゃるので、いつかランチに必ず行こうと心に決めました。はい。でスイーツのビュッフェに関しては、12月から、クリスマスに変わります。で12月の終わりから2月ぐらいまでだったかな、いちごに変わるそうなので、それも楽しみですね。ちなみにこれに使われてるビーツって食べる血液って言われてるらしくて、めっちゃ体にいいらしいです。はい、ヘルシーで色鮮やかなグラスに癒されました。さつまいもとチーズのパイ、これねめちゃくちゃ美味しかったです。さつまいもの素朴な甘さとチーズの塩味とバターの香りがもう口いっぱいに広がって鼻を抜けていくんですよ。お食事っぽい感じでね美味しいんです。なんかこれあとね100個言い過ぎかもしれないけど50個ぐらい食べたい感じだった。はい、美味しかったです。この日のベスト3は記載の通りです。この後、母とねトークに集中したりとかリピートをいっぱいしたりとかしてます。スコーンもあと3個ぐらい食べた気がする。はい、ではここまでご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録、高評価、コメントいただけたら嬉しいです。またお会いしましょう。バイバイ。